하또야마 전 총리의 아버지는 경제관료 출신이며, 조부는 1955년 일본의 자유당과 민주당이 통합해 만든 자민당의 초대 총재 겸 52대부터 54대까지 일본 총리를 지낸 정치 가문 출신입니다. 하지만 하또야마 총리는 국수주의와 우익이 판치는 일본 정치 분위기에 비해 한국이 됐다고 할 때까지 사과를 해야 한다며 무릎 꿇고 진정한 사과를 하고 있습니다. 지난번 최근 불거진 한일 관계 문제로 인터뷰를 했는데 그 가운데 일본이 한국을 바라보는 근본 원인을 명료하게 짚어주셨습니다. 일본인들 중에서 한국을 식민지로 만들 時代の実態を十分に知りません日本はややもするとアメリカに依存しながら中国や韓国に対しては上から目線で物を見てしまう戦争において傷つけた側と傷つけられた側の立場の違いから 傷つけられた方々の気持ちが十分に理解できていないということ基本的に内田達郎先生という方の無原石任論という考え方が正しいと思っていますそれは戦争で負けた国の人々は戦争で傷つけた人たち あるいは植,植民地化の中で、えー、大変苦痛を与えてしまった方々に対して彼らがもうこれ以上謝らなくていいと言ってくださるまでは謝罪する気持ちを持ち続けることが大事であるとこの発想があればあ歴史の問題に対して 解決の糸口を見出すこととができるとそう思っていますこの平成の時代は終わりましたけれどもこの30年間、えー、決して経済が良くならなかったその間に、えー、韓国や中国、えー、がどんどん経済が成長して生きたことに対してこの経済一辺倒で歩んできた日本として、えー、失望の中で えー、アジアの国々に対して、妬みを持つようになってしまったと、でこの妬みを、を国民の妬みというものを解消していくことが、一番大事なことではないかと、そのように感じています。<laughs> おおお5年前、ラムコティのピンチああ、そうそう。<laughs>